こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。キラーファンタジア始めていきましょう。おはようございます。一日は挨拶からですよ。はい、ではですね、メイド館では笑えないですね。ホコリは嫌いなんだ。髪と尻尾につくからな。収集クエストやっていきましょう。後編です。近藤麻子です。みんなのような奇抜な特徴はないけど、よろしくね。早速使っていきましょうか。本田玉木出発。お手並み拝見。今は我慢の時だね。応援の力はすごいんです。外周一色。痛い。間違えた。どうぞ皆さん私を盾に。どうしよう。今は我慢の時だね。外周一色。それでも倒してしまいます。強い。私なら大丈夫。私、おじさまの心理に近づけた気がする。やっ、攻撃は最大の防御。本当ですね。みんな、今だよ。使えるものは使っておきましょう。とっておきです。そうですよ。よいしょ、よいしょ。なるほど。そうだ、前回これやったな。次も頑張りますよ。ま、いまいちでも結構強いですね、これは。西山って努力家なんだ。毎回葉山さんに負けてるけど、あれでも結構頑張ってるんだよ。さ、メンバー変えていきましょう。こちらかな。パーティー4。この属性ゆず子。私もついてっていいですか。強い。きっと大丈夫。痛くしないでね。覚醒はいいね。気分がいい。ん？何があったんだろう。派手にやっちゃいましょう。10万超え。うまくいくといいんだけど。とっておきはないんだな。当たってください。私たちの勝ち。
密スキルを開けていきます。私がメイド服を着る機会があるとは思いもしなかった。上級です。ヨリコ準備 OK です。行きましょう。うまくできるかな。守りもしっかりしなきゃ。私が助けるね。やだやだ。子供扱いして慣れないでください。お願い、間に合って。やむを得ないね。非常に食らってる。いくよ。先生だってやるときはやります。守りを固めますよ。うわ、不幸で回復しないんだ。そうでした。名前を使え。私がやらなきゃ。お手足は足が速いから。防御力アップできます。やむを得ないね。守りもしっかりしなきゃ。ここを解けた。孤立を解除することで行けるんだったっけ。ドアを吹かせてやるんだから。ゆうちゃんのひどい。ゆうちゃん、これでどう。居残り勉強しましょう。なんだこのえげつないダメージは。レベル1とは思えない。そう、回復もしてくれるんだ。よくできました。この不幸の敵は結構油断ならないですね。ちょっと何回でもやりましょう。西山って努力家なんだ。毎回葉山さんに負けてるけど、あれでも結構頑張ってるんだよ。昇級行きましょう。昇級も引き続きこのメンバーで。さあ、のの使ってみますか。今日はみんなでお出かけだね。先輩らしいところ見せてやる。どうすれば。いきなり不幸来るからな。なんとしても先に。今は我慢の時だね。これでどう。万内反しても倒しておくべきでしょう。派手にやっちゃいましょう。私が助けるね。頑張るぞ。今結構弱い。きっと大丈夫。意味ないんだ。やむを得ないね。これで不幸が解けるわけじゃない。当たってください。おっと、遠目させない。
そうなんだ。めっちゃ最大防御になってしまいます。なんだこいつ。あ、服を溶けてる。ストアを効かせてやるんだから。行きます。この辺は確実に。子供扱いして舐めないでください。今だ。ここでノノを投入。この程度の相手に負けません。皆さんも一緒に。ほほら、配信開始。ほほら、さあさあ早まらないで。せっかくにも嘘を閉じちゃって。どうやるの。ごめんなさい、わざとじゃないです。リアル炎上じゃん。ふくりチョコです。お願い、間に合って。ビシバシと行きます。すごい。そうなのか。先に倒しておかなきゃなりません。私どうしたんだろう。ビシバシと行きます。ビシバシ行ってます。なんとか配信時間に間に合いそう。西山って努力家なんだ。毎回葉山さんに負けてるけど、あれでも結構頑張ってるんだよ。出発進行。とりあえずこいつを助けりゃ。強いですね。これでどう？きっと大丈夫。やっちゃいますよ。よいしょ。2匹いるのか。あー、スピードをやられた。きっと大丈夫。これでどう？どうだ？倒しきれない。すごいや、これ。どうすれば。結構これ強い布陣ですね。必死です。まだ副属性がついてしまっている。えい！
反撃開始。派手にやっちゃいましょう。これで効果立ち直りました。危ない。本当に危なかった。攻撃力強いですからね、油断はできません。子供扱いして舐めないでください。無理しないでよ。私だって本気になるんだよ。行きます。回復もしちゃうんですね。やむを得ないね。油断できません。お願い、間に合って。行くよ。捨ていくしかないです。行きますよ。強い、倒しました。きっと勝てるって思ってました。努力家なんだ。毎回葉山さんに負けてるけど。すみません、おねがありがとうございます。すっごく助かりました。さあ、召喚じゃないトレードいきましょう。早朝早起きは三文の徳。今のおすすめなんだこのアフターヌーンティーセットっていうのは。交渉成立。ニューゲームの星結晶交換。交渉成立。ん？あと一つ交換できる？じゃあ三者三様かな。交渉成立。そしてあと867持ってるんですよね。これかな、やはりこれだけいきましょう。交渉成立。気持ちのいい朝だな。そうです。この辺の、スキルを上げていかなければなりません。レベル33ですね。あとレベル、もうちょっと。やっていけば慣れていくでしょう。さあ、中野あずさも上げていく。必要はありますが、コルクを上げ、どこまで上げられるんだろう。なかなか上がらないですね。強くなった。これが一番上がるのか。バンディ行く。もうこのまま行っちゃいましょうよ。天敵石を奪つ。天敵石を奪つ。強くなった。これで満たしますね。天敵石を奪つ。そこになるとどうなるんでしょうか。
ここは達成できてないから無理とかいう感じなんでしょうか。キララファンタジア、まだ起きてる？無理だけはダメ。とりあえず100に達しました。コルクがついに待望の100ということで、しっかり練習すれば不安も吹っ飛びますよ。おはよう。朝から鍛えるぞ。これ専用武器作れるんだったっけ？これは違いますよね。私が頑張らなくちゃ。これ所有アイテム一覧ですね。たくさん持ってます。なんでしょうね、いろいろあります。
キラー装備。ナイトのシュレバとかあるんですね。清々しい朝だな。頑張ろう。メイドコルクには専用武器がないのかもしれん。あるかもしれん。この辺は次回までに確かめたいと思います。はい、次回お楽しみに。よろしければチャンネル登録、高評価お願いします。ブログ、ツイッターやっております。説明欄にアドレス記載してます。よろしければ見てください。説明欄にはですね、これまで遊んだキラーファンタジアの記録もプレイリストとして載せております。こちらもご覧いただければ嬉しく思います。この動画最後の20秒で関連動画、動画プレイリスト表示されます。こちらもお時間ありましたら見ていただければ嬉しく思います。ということで、畑って本当に掃除道具か？窓が割れたんだが。メイド館では笑えないですね。あと後日談と調教的クエストが残っております。こちらをクリアしていきたいと思います。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。